まあでもよくこんな暑い時みんなやっぱバイク乗ってるよね。すげえ SNS とかで見るもん。焼き鳥ラーメンってなん？あっち側すごいいい天気、すごいもう夏空って感じやね。すげえ夏空。大事なことなので2回言ったやつ。夏のこの空と雲の感じって本当いい。こっちすげえ夏って空なんだけど、こっちすげえ黒。こういうとこあるよね、夏って。要所要所のゲリラ豪雨みたいな。っていうか、SNS のバイク乗りの人たちっていうか、まあ、気づいたっていうか、まあ、それが当たり前なんやろうけど、みんな結構やっぱすごい洗車してるよ。すげえなんか毎日じゃないけど、いつもピカピカにバイク綺麗にしてて、すげえ尊敬する。全然洗車しないもんな。ただあなたが洗車しなさすぎなだけ。いや、たまに濡らしたタオルで拭きはするんだけど、なんやろうね、その意識の違い。やっぱ毎日通勤で乗ったりするから、もう足として認識してるからかな。あんまりその綺麗にして乗るっていう感覚がないもんな。まあ車もそうなんだけどね、もともと。いや、だからみんなすごい綺麗にしてるよなと思うよな。偉いよ。お、あれなんだっけ、こんな暑い時に外で野球とか、やべえな。めっちゃ夏空いい。あ、でも止まると暑い。暑い。いや、やばいっしょこれ。割と夏半袖で、いや、もう一回半袖で走った時に次の日日焼けですごい死んだからな。半袖はマジで死ぬと思う。日焼けすごい痛いもんな、あれ。あー、景色いいな。暑い。でもなんかめっちゃ雨降られたんだけど、通り雨すげえな。やべえな、こんだけ晴れてるのにさ、ほんと通り雨のタイミングがえぐい。開いてる。いや、全部下向いてるじゃん。あらら、残念。マジか、全部下向いてんじゃん。最悪じゃん。全部下向いてるし。おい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 、あっちだけちょっと上向いてる。マジか、最悪やな。涼しい。走ったら涼しい。夏はさ、あんまり近場のツーリング向きじゃないよね。暑いよ。パトカーが止まっております。あれ何やろ、何しよっちゃろ。あ、なんか事故。あっつ。あっついわ。なんか事故か。でかいな、かっこいいな。めっちゃかっこいいな。すげえ夏空、すげえ超夏空。今日夏空しか言ってない気がする。こういう道がやっぱ今のところ一番気持ちいい。木陰があって、風があって。